皆さんこんにちは、ソフトクリームちゃんだよ。今回は金庫ショーの展望をしたいと思います。それではどうぞ。こちらが過去10年の金庫ショーのデータですが、3月にあったり12月にあったり6月にあったりとコロコロ日程が変わっていますけれども、それぞれ G1 の前哨戦になっていますので、上位クラスが出走してくる意味でも過去10年の金庫ショーを振り返った方がやりやすいので、このデータを使用したいと思います。改めてデータに戻りますが、 G1 への前哨戦という位置づけだけに、有馬記念以来ですとかダービー以来など前走大敗していても、成績に問わず前走重賞クラスからここで馬券に絡む馬は多いです。ただ最近ちょっと異変が生じてきていて、3月開催になったここ5年で4頭も前走リステッド競争の白富士ステークスから馬券に来る馬が出てきています。今年のメンバーも大体が重賞組ですけれども、白富士ステークス組のグラティアスや人気しそうなジャックドールにとってはかなり頼もしいデータとなりました。そして人気馬にとって分かりやすいデータですけれども、上り馬と G1 馬のどちらがデータ上有利なのかは結構露骨に現れていて、12月の時点で開催されていた時はラストインパクトですとかミトラなど G2 や G3 で実績のある馬が上位に来ていましたけれども、3月開催になってから5年中4年の勝ち馬は全て前走 G1 出走馬、例外だったのが昨年のリベオンでした。その点では前走 G1 組の赤い糸やステラリア、シャドーディーバーにレイパパレの方がデータ上では分がありそうです。次に馬体重別の成績なんですけれども、こちらが3月開催に移ってからの馬体重別の成績ですが、なんと勝ち馬が全て500キロ以上、馬券圏内には軽量馬も含まれていますや、デアリングタクトやリスグラッシュなどの実力馬でしかなかなか上位に食い込めていません。今回中京は開幕週ですけれども、一見馬場が軽いんじゃないかと思われがちですが、いつものことですけれども、つい最近の1月に中京開催があったばかりですので、完全な状態までまだ回復していないことの方が多いです。よって、意外とスカッと見せるスピードタイプの馬よりも、力の必要なパワータイプに注目してみるのも一手なのかもしれません。ですのでグラティアスやジャックドールなど馬格がしっかりしている馬には向いている馬場なんですけれども、かなり軽量のレイパパレにはここはどうかなというのが正直なところです。もちろん軽量馬でも実力馬は来ていますので度外視していいかもしれませんが、ややちょっと気になるところです。最後にその牝馬についてのデータを見ていきましょう。こちらがアイチャーイとローズステークスを除いた中京芝 2000m 重賞における混合戦の牝馬の成績ですけれども、一番人気はデアリングタクトぐらいですが、ママ回収後に勝ったのは実はサトノガーデットだけしかいません。調べたところ中京競馬場の芝コースで牝馬が好成績なのは 1200m 戦のスプリント戦ということで、グランアレグリアにカレンちゃん、ネッツゴードンキなど短距離路線では牝馬に好成績が集中しています。一方の 2000m 戦は昨年も断然人気のデアリングタクトが登場しましたけれども、単勝 1.4 倍ながらも2着に敗れてしまっているということで、 2000m の混合重賞で牝馬が2頭以上馬券に絡んだことはここ最近では全くありません。ということで馬場が重たいからかもしれませんが、結構人気馬に指名されそうなレイパパレをはじめとして赤い糸やステラリア、ソフトフルートにダンブリングアレにとってはちょっと気になるデータとなりました。続いては気になる馬をピックアップ。以上気になる馬のコーナーでした。続いては最近は桜花賞でも上位に食い込む馬も輩出しているフィリーズレビューの展望です。今回も過去10年のデータから気になる馬を探していきましょう。こちらが過去10年の1着馬から3着馬のデータですけれども、チューリップ賞とは異なって最近やけに前走1勝クラスの馬の活躍が目立っていて、4年前なんかは1着から3着まで全て前走1勝クラスの馬たちでした。
もう少しわかりやすく別の図で見ていきたいと思いますが、クラス別のこちらが成績になりますけれども、先週のチューリップ賞に比べれば阪神ジュベナイルフィリーズ組の影響力は落ちていますけれども、昨年のヨカヨカをはじめ人気馬であるならば阪神ジュベナイルフィリーズ組はそれなりにやってくる傾向にはあります。その次に構想しているのが前走一勝クラスの馬、ここ3年続けて1着は別路線から来ていますけれども、その前まではクイーンズリングにソルベイグ、カラクレナイやリバティハイツと、なんと1勝クラスの馬が4連勝中です。前走が特別戦、平間の1勝クラス関係なく馬券に絡んできています。ですのでこの後の桜花賞の成績とはリンクしないかもしれませんけれども、ここに来ての急成長といいますか、下級クラスを勝ち上がった馬たちでもここでは問題なく通用していますので、このレースにおいては前走の格についてはそこまで意識をしない方がいいのかもしれません。今年の出走馬からは重賞でも上位入選をしていたナンブレアクレアやビジノワールが迎え撃つかのごとく出走してきますけれども、当然今年も一勝クラス組は甘く見ない方が良さそうです。そして続いては前走距離に関する話題です。こちらが過去10年の前走距離に関するデータですけれども、1400メートル線という特殊な距離だけにスプリント組と前走マイル組どちらが有利なのかというところですが、圧倒的に前走マイル組が優勢で、むしろ前走1400メートル線組よりも成績がいいということが分かりました。もちろんマイル線の方が年末年始と大きいレースが組まれていて、1200メートル線は格が高くてもオープンクラス止まりですから差が出るのは当然なんですけれども、ここまで極端だとは思いませんでした。前走1200メートル線組では昨年のミニアイルだけしか馬券に絡んでいません。オープン特別のクリスマスローズステークスや黒松賞など番組的には1200メートル線も豊富なんですけれども、この舞台では幾度となく跳ね返されていることが多いようです。今年の出走馬からはゼロドラゴンにテイエムスパーダ、ホワイトタイフが該当しますけれども、人気もそうですけれどもあまり積極的に買うというのはちょっと厳しそうです。最後に客室別の傾向を見ていきたいと思います。こちらが過去10年の客室別の成績なんですけれども、後方一騎の馬でも十分に勝てる傾向となっています。なんなら4コーナーで18番手のゴールドケープでも一騎の末足で3着に食い込んだこともありました。どうしてこうなるのかなと毎年のラップタイムを調べてみたんですけれども、10年中9年で前半の600メートルが34秒から35秒、なんなら昨年は33秒台と破格の時計でした。反対に最後の上がり3ハロのタイムが35秒から36秒前後ということで、明らかに前半で流れて最後は消耗戦という展開が毎年のように繰り広げられています。となると広い直線で紛れも起こりにくいコースですから、直線足を溜めていた馬の方が断然有利になるという構図になるんですけれども、先ほど申し上げたように今年も 1200m 線からの参戦もちょこちょこ出ていますので、前がかなり引っ張ってくれそうな展開に期待が持てそうです。ですので弥生賞では失敗しましたけれども、差し出しに自信のある馬を思い切って狙うのも一手かと思いますので、おそらくフルゲートですけれども、このデータでもって多少は馬を選びやすくなるのかもしれません。続いては気になる馬をピックアップ。以上、気になる馬のコーナーでした。今週は木曜日の名古屋大賞典、そして金庫賞フィリーズデビューの予想動画をアップする予定です。また土曜日の中山牝馬ステークスはブログで予想をご紹介しますので、そちらの方もどうぞチェックしてみてください。そしてチャンネルメンバーシップの方は、先週弥生賞の2番人気のインダストリアを危険な人気馬としまして、限定情報に関しては2連勝、今年の7勝目を記録しましたので、毎週精度の高い重賞情報を提供しておりますので、ぜひご検討のほどどうぞよろしくお願いいたします。それでは次回は火曜日か水曜日にアップいたします名古屋大賞典の予想動画がございますので、そちらの方でまたお会いしましょう。